はい、ではやっていきましょう。エルデンリングということで、前回はスーパー下りましたが、おい入らせてくれよ、入らせてくれよ。よし、ようやく行きますよ、ようやく。ただもうめちゃくちゃきついなみたいな場合は、まあ、ちょっと序盤はね、それでも強引に行った部分ありましたけども、やっぱりこう順番を意識しとかないとですね、こう後でね、後でめっちゃ楽やんみたいなことになってしまって、ちょっと楽しみがね消えることが、まあこれもしょうがない部分も本当あるんですけども、あるんで、あまりにも例えば敵が強い、もう雑魚の時点でこう倒すのが一匹一匹大変すぎるとか、ダメージが通らない、ボスにダメージが通らないという場合は、ちょっと別のルート行くっていうこともちょっと考えます。ここにか、それに関してはこれでも資格がないからどうのこうのって言われたけどな、これ動かないみたいなね、これが もし動かなかったらどうする、資格がないってことやで、動くやん、やん、よし、あのババ全然見えてへんわ、エセ占い師。オッケー、来た、なんかすごいとこやな、魔術学院レアルカリア。まあ魔法が飛んできまくるのは分かっているので、魔力カット率を高めておいて、なるべく魔法カットの装備でいきましょうか。魔力カット系、まあなってますよね。これは、まあ、少しでもちょっと魔力カットを意識して、あとはまあ重量にはならないように中量級で、よし、これでいこうか。おそらくそうやと思うんですよね。おそらくもう魔法ばっかり攻撃食らうと思う、うん、キギーみたいな声聞こえたけど、あーいつか、あいつか、嫌やな、あそこおったやつや、めっちゃ嫌やな。しかもロングでもバシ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 。ちなみに盾は魔法をカットするのは、まあ、現状最も今持ってるやつが一番まあカット率は高い、それでも 50% なので、盾構えていくっていうのはちょっと現実的ではないな。あ、来てくれた、いける、体力はそれほど強くない、よし、いけます。では聖なる刃を宿して、おら、あー、よし、頼もう、いくでー、おるね、どうせ魔法なんだろって、何、魔法っぽくないやつ、当たれ。しかし聖なる刃ガチ好きなやつや、オッケー、こいつは効くっしょ、いけ、さあどこだてめえや、えい、近づかれたら終わりなんじゃないのてめえは、そうゼウスさんよ、ゼウシーさんよ、す、よし、もう中間地点、中間というかまあまあ序盤ですけど、とりあえず城内潜入、学院内潜入でございます。間違えた、
やっとくこと。あれ、一回これ見てみようか。なんか変えましたよね。筋力を高めると HP を半分回復する。HP 回復はもう絶対入れたいしな。ダメージの大半をカットする。一定時間 HP を少しずつ回復する。めっちゃええやん。ダメージの大半をカットっていうのもすごい気になるけどな。なんだそれ。そう、あっちいてしもとるな。この頭でっかち野郎を倒して、まずい。連撃えぐい。先にね、かがり火行く前にこう見とけよってなもんなんすよね、これね。ダメなのよ。戻してからやと余計危ないんですよね。知ってるだけに。知ってるだけになんですよ。あそこにあるよとか分かってるだけに無理しちゃうっていうね。OK。左手に魔法を持ち替えていこう。よっしゃ。どこに、これか。あっち側にもおるな。炎もまあ容器いきますよね。当然容器いきます。腹立つタイミング。何しとんやん。何本でどついとんねんこら。何を本でどついとんじゃこら。あ、ショートカットやなこれね。え、割と吊り下げられとるな。これでラストか。最終上から階段がつながってくる。階段じゃない、はしごがつながってくる感じ。オッケー。一応、おーしおしおし。おーしおしおし。まあ、ここら辺はちょっと取っとかないとね。上に行かすわけじゃないのか。一回中庭に出る感じか。ふむ。アンデッド。おお、アンデッド。うわ、強っ。強い。これは聖なる力で。くわおら、横から来やがったな。うわー、俺感染したぞ。俺感染したぞ今。いやー HP 高い。HP 高いわ。離せ！せやほら！一気に狂い火で倒したい気持ちもあったが、効くよねー。わーっ、意外と間合いが広いんです。危ない、食らってるわ。意外と食らってる。全部倒してきっちり回復しましょうか。
全部倒せばおそらくエストビーも。あー、クソ強え。ほっ、めっちゃ飛んでいってるな。結構奥の方まで飛んでいってる。ひるんでくれないね。うわ、エストもらえへん、マジくれや。まあ、本来は走り抜けが安定やと思いますけど、こんなところは戦っちゃいましたけどね。戦ってしまうとこうなるという。まあいいでしょう、一周目ですから。あれは犬、お犬様か。いや、おい、すげえ、かっこいい。危ない、ほら言うたやん。言わんこっちゃないね。よし、うん、嘘つきに注意しろばっかやな。うわ、効かね、こっちも効くな。意外と硬いんすよね。でかいこいつ、あ、でかいな。ぐわーっとやってほしい。そう、あー、もう一回やんのかい。来るよね、当然。そんな一発で終わらんよね。あ、キラキラがある。あのキラキラはどうやって取りに行く。こっちか。しかし、雑魚犬がいる。すげえ。これもう降りてしまって登れないんじゃないですか。犬より先に倒す。幻影の槍。幻影の槍ゲット。槍系ですか。もうあんまりないんだよね、霊薬しかなくなった。後で囲まれないようにね、少しでも倒しておいて。いや、意外と裏側にあるな今回は。うわ、来た、しまった、間違えた。うわ、嘘でしょ、間違えた。これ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 、これ危ないよ。うわー、後ろ行けんのか。バックつけた。よし、慎重に。あれはお犬様ですから。バックをしっかりついて。よっしゃ、ふぅ、ぐちゃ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 。よっしゃ、お犬様が隠れとった。
オッケー。出た出た。おい、生まれたてのアナル。何も聞こえない、何も聞かせてくれない。よし、さあ、よいしょー、拝み立てのアナルね。だいたい行きましたかね、ここは。拝んどる拝んどる。降りれるけどな、多分降りれますけどね。拝んどるね。どうしよう、後でいいか。ちょっと待ってね、どう行くのが正解なのか。こっち側からも行けそうな雰囲気はある。何これ、何これ、すげえ、なんかすごいもんある。うわー、リフト、すごい水車。これよう死ぬやつやで。あれよう死ぬんすよ、わーみたいな。おるなー。乗って上行くの、あっち側は下やな。なんかモヤモヤしたのが一個あんのよ。え、んじゃおらー。いや、ちょっと待って、これ、おお、何これ、しまった。ケツを入れついたでしょ。心臓の体力、ケツつけない、マジか。こいつケツつけんわ。ちょっと待って、かがり火ないの。どうやって飛んねん、こっからか。こっち側はもう何もないっすね。こいつが守っとるだけか。魔法で戦えば多分余裕ですけど、こっちを。今は体力がなさすぎて、地名が取れないならちょっと戦いたくないっていうのが本音ですね。地名が取れるなら戦うっすけど、落ちろ。ちょっと待って、これどこに降りたらいいの、これ怖いわ。ここでいいのか。さらに上、あ、上行ったらもう落ちるわ、あれ。危ねえ。あのリジェネの効果でめっちゃ回復しましたけど、よっしゃー、ありがたい。まだリジェネの効果効いてるっぽいな。これすごいな、結構長く効くんすね。これはボス戦使えるな。てか暗い、ちょっと暗いね。これで重量オーバーになってしまう。し
下側も気になりますけど、どうやって下側、下ルートの、あ、こっからか、いや違うな、下ルートの方に乗れないですけどね。まあええか。え、今かがり火みたいなのあったか、祝福あった、よし、とりあえず祝福あって、そっちも行ける道があるな。こっちもあるんすよ。これが降り口かな、降りる方に つながってる。あーっぽいな。何見とんの。降りサイドに行ってる感じですよね。行ってみようか。ここ飛び乗ってそっち側に乗ればいいんですよね多分。危なっ、くわ、危なっ、どうなったん。まあいいか、なんか分からんけどギリ助かった。これで乗れますね。はい、ちょっとこっち確認します。どっから来れたのかっていうのをね。あ、こっちから行けたんや。あー、こわ、危ねえ、危ない危ない。よし、行ってみよう。勇気を振り絞り、ジャンプ。下行きすぎたら絶対死ぬでしょ。っていうか、あそこスルー、スルーなの。これ、これ以上下行ったら死ぬよ、これ。死ぬね、あそこにも滑車があるから多分もう無理や。あれ以上下は無理、死んでる。静まり返っとるな。結構下みんな落ちてきて死んでる感じかな。何かがいる。なんかいかついのがいる、あそこ。そもそもなんかいかついのがおる。古い酒、こいつか、こいつがおったのか。何こいつ、気持ち悪い。何こいつマジで、ちびこれ。そいつがおった、あいつがおったんや、やっぱ。ん、超人騎兵の位牌。あー、さっきのやつかな、超人。快楽の中ですね。ほらー、やめろー、快楽の中で死ぬんだ。よっしゃー、これだけか。まあ、位牌取っただけ。まあいいでしょう。よし。で、あっちから戻ると。やっぱあの中間地点っぽいところは、エレベーターでは行けない、臭かったっすね。あそこから飛び降り安定かね。いや、まだ下あるよ。今見えたやん。今見えましたね。
よし、次はこいつや。血祭りにあげてやるぜ。なるほど、回避能力はあるということか。あめえよ、痛い。重力、すごい重力。近づくと横投げ払いがもう無限に来る感じなんで、結構鬱陶しいですよね。もう戦おうかな。あの重力は食らっても別に痛くない。掘り押すか。ビジェネやっといて掘り押すか。重力やってこいや。うわあ動けない。重力やられると動けへんなる。一瞬ちょっと動けなくなりますね。面白い。揺らぐんやん、ぐわーっと体勢が。うわー、引きつけられる、すげー。めちゃくちゃ引きつけられる。重力弾ゲット。面白いっちゃ面白いっすね。はあ、あんなのもあるんすね。焼き殺す。さあ行ってみよう。強引飛び降りで行ってみたいと思います。行けると思いますよ、この高さなら。そっ、お犬様、元気やな、お前は。元気だな、お前らは、お犬様。ちょっと待て。ちょっと待て。待て、もう。待てって。かー、強い。一回盾構えられへんかっただけでもう死にかけ。よいしょ。うお、上から落ちてきたのか。お犬様もまた上から落ちてきて、まずい。めっちゃ降りてきた。もうもうこいつ、ほんま強いわ。もう落ちたくないからめっちゃ慎重になってまう。くそー、強いね。いやー、いっぱい落ちてきた、この狭い空間でも。よいしょ。カーリア騎士の、カーリア騎士装備。ありがとうございます。カーリア騎士になれる。なりたくない、別に。本当にありがとうございます。大体カーリア騎士が誰か知らんし。
からあの下へ降りろと。体力的にギリっぽいような気もしますが、でもここしかないですよね。今体力マックスですよね。よっ、嘘でしょ、嘘でしょ。こっちは指示通りやっただけよ。言われた通りにやっただけよ。やめてもあそこもう汚いって。あそこ行きたくないですよ僕。マジか。一回で、一回どうせもう上上がらなあかんっすよね。どういったらいいの、どういったらいいの。位置関係が全くわからない。こんなようわからんとこ落としてきてる。学び屋の一室に飛んで、ここからー一回外に出ますよねみたいな感じで、あれ合ってるな。ここからあれ違うねん、手前なんですよ。どう降りなあかんね、やっぱ降りなあかんね、やっぱ一旦降りなあかん。よし、OK、分かった。ふわふわ靴みたいな、あのふわふわ綿みたいなんつけなあかんかったんかな。割と安全に降りられるのかなと過信してましたよ。あこ残してるわー。いたたたた、これやばくない。あれどうやって回収しよう。この上段に残してるんですけどね。見えてんねんけどな。うわーきついなー。あそこから飛び降りれるルートを探さないといけないんですよね。まあとても届くような距離ではなかったわけで。いやここきついぞ、ここねきついっすね。こいつら結構全部来るからね、スルーしていったつもりやったけど、お犬様とか来るからね。私ここで死ぬっすよ、最悪だ。ああめちゃくちゃ強え。ふう、全然聞いてない。
なるべくスルーしたいですけども、犬来とるね。危な、危ないって、もう馬こいつマジでもう KY がほんま、これだからもうここの時点でもう戻りようが多分ないから、てかもう一つ下がもうこれで戻るのが一番いいってことやんね。これでいいっすよね。もう無理はしない、無理はしない。いや、なんであんな戻り方しようとしたかがまず疑問。まあもちろん先にここ開ける前に来てしもてたらやばかったっすよ。それはもう一番の最悪でしたけどね。快楽の中ですね。読書に勤しんどんな。生徒さんやねこれ、生徒さん、生徒さん、お前本を読むための本ぞ。そのために使うことにない、そんなことは。本は本のことは、教室のスクロール、奇跡職人の製法書。おお、おお、多分こういうの作れるようになってんねんね、これ多分。あ、こういうのやるんですね、これ。魔力やとか、ええやん、ええやん、作らへんけども、全然使いこなせてないけども。最高でこで戦ってんね、勉強中やね。わあ、いや後ろ見とるな。気づく早くない？いやいたたた、もう気づくん鬼早。多分ねこいつらね近づいてきてくれるんで、一心不乱すぎるやろ、一心不乱すぎるな。おっし、落ち着いたか。本読めやん。来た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 。いやマジだるいこれ。なんやねんこいつら、もう仲間も呼べへんし。いやー連発すぎません？どんだけスタミナあんねん、あいつは。魔法、魔力も。ちょっとばらけてもらわないと。お前、OL か、お前は。仲良しやな。なんとかなるもんかね、これ。ケツを割りにかかる。一匹だけでも倒す。強引に一匹だ。うおー、ツボー。
マジかよ、ツボ。ツボちょっと待ってくれや。お前とこのとこで出会うとは。ツボは火が効いたはず。うわー、大して効かへんな。死ぬ。これは出会ってしまったのが運の尽きですね。今のはちょっと出会ってしまったのが運の尽きだ。ゆっくり処理できてたら多分そんなにきつい相手じゃないんですけど、後ろに下がれない。あれ下がったら死んでますからね。これ難しいなあ。そこあの数はね多い。どう倒そうかな。致命でいったらステルスキルができないということで非常に難しいですね。これがね、この本読んどるやつら全員に気づかれないようにいければいいんですけどね。この瞬間気づかれているので、割とこのね、ひるまないんですよね。割とひるまないっていう性質も強いんですよね。そして4匹おるんでね。あの壺か、動いてきたのは。当たった。今壺に当たったわ。壺も来るな。あいつらの飛沫がめっちゃ当たりましたよ、壺に。壺だけ来た。なんで壺だけ来た、おい。どうじゃ。ドン。オッケー。生き壺の破片。生肉団子。よし。古い美作戦もありですけどね。とにかく距離が取れない、距離というか時間が取れないので、こうなるからね。もう倒さないと話にならないですね、これは。えげつない。こんなんちょっと攻略もクソもなくないか。火力を上げて一気に。あー、やばい。うー、あぶねー。ケツ割ったろうと思ったんですけどね。一人引っかかっとるか。急げ。よし倒した。隠れて回復。よし、いける。まだそこおんのか。もう一匹おるっすわ。やば、ここ、このエリア確かに血がやばいっすもんね。マジやわ、ここ。いやー厳しいや。遠距離も使えへんし、当然あの飛んでくるんで矢が、弓矢とかの攻撃もきついし、ここは地獄のきつさやな。儀式壺、初めて。儀式壺、お初ですね。儀式壺、何ってことになるんやろ。制作アイテムってことになるんすかね。結構いろいろ手に入れてるな。
巨人狩り。誇示する方向。こちらからは開かない。ショートカット。こっち向いてます。これ向こう向いてます。そう、さーっと走ってってさっさとあいつを倒すか。いや、来てくれた。え、読んだ方がいいっすね。なんこら、ケツ終わる。よっしゃー、よし。あ、まだおった。どんだけおんねんこれ。まあそうか、学院の生徒たちやから。出た出た出た。先生かこれ。アホンダラー、忘れたか。俺がこれを持ってるってことを忘れたか。よし、割と学院の中枢部まで入ってきたぞ。きつかったもん。ちょっとかがり火欲しい。きつかったー、マジで。ボス界、ボス界よ。ちょっと繋いどきたいわ、これ。走ってくるのきついっすよ。え、なんか、マリア像とかあった？いや、これ何回も来んのきついんやって。走れるもんかな。なんかショートカット、せめてあの扉とか開けれたりしないときついぞ。いや、あるはず絶対。こんなしんどいルートで、ここが開くんでしょうね多分。でこう来れる感じだと思うので、ここ走んのつらいってマジで。ちょっと探そう。いやー、なんもねえなー。こっからバーって出てきて、いやー、つなげそうなとこはないっすね。マジかー、ここ走んのかよー。まあ、ぼーっとしとるからいけるっちゃいけんのか。まあ、ぼーっとしとるっちゃぼーっとしとるっすからね。もう死ぬこと前提やけど。現状は2-3。まあ、一回勝負いってみるか。今、そうですね、一回戻ろうか。まあ、なぜ戻ったかというと、もうソウルがね、溜まっちゃってるんで、ちょっともったいないので、これもちょっとレベル上げに使いまして、それから行きましょうか。とりあえず。で、走る練習もしたいしね。これで十分レベル1個上げれるでしょう。よし、何上げよう。まあ耐えるなら
生命力なんで、まあ、生命力アップでいきます。さあ走るのも含めて生命力やからね、やっぱいけんのかな、自信がねえな。あ、まあでもあんまり反応はしてないな。やっぱこれで右側通らなダメですけどね。あ、いけますね。無傷で走ることは可能やね。よし、じゃあ勝負。ラダコンの赤狼、ラダゴンの赤狼。ラダゴンってあの旦那さんでしたっけ、旦那さんのことやったっけ。うわー、はい、赤狼なんで、どうやろう、炎が効くとは思えないですけどね。一応試してみます。まあまあ効いてるから、100150ぐらいは効いてる。適当プレイ。おお、さすが魔力。当たるかよ。ぬるいんだよてめえは。魔力、そして叩きつけ、魔力、ナイス。まあこいつがめちゃくちゃ強かっただけという、最後まで倒してくれるという、まさかの、あざす。まあでもそんなに強い動きではなかったとは思います。まあそうは言っても超ありがたかったけどね。はい、じゃあちょっと次回こっからいきます。続き